今見に行ったけど。2000日ですね。5年、5年と数ヶ月、ずっとここのゲート前で皆さん座り込んできたわけです。まあ、私はそのうちの5年ぐらいはずっと見てきたんですけども、まあ、3ヶ月ぐらいはちょっと別のところにいたんですが、本当に雨の日も風の日も暑い日も寒い日もとにかく抗議の声を上げてきたわけです。まあ、そういう方々が、まあ、今日はたくさん来てくれると思います。まだまだこれからも来ると思います。今日が全ての競技が止まると思ったらとんでもない。阿波だとか塩川がどうもやってるみたいです。塩川の排出、土砂排出、だから今日も向こうに何十人か行ってるはず。埋め立てもやってます。はい、埋め立てもやってるそうです。つまり阿波のいわば土砂の積み込みがあるということはですね、年内にやっぱり当然船に積んだままに置くわけにいかないですから、おそらく埋め立て続くと思いますよ。だから明日明後日あたりまた工事があるんじゃないかなと思います。そういうことで、まあ、そういうさなかですが、とにかく2000日だもんですからゆるくやりましょう。言い出しっぺなもんですから、私が執行係をやるという。今日の段取りは全く考えてません。ランダムにやります。ランダムということは適当にやります。まあ喋れば長い質問ですから、まあその人たちに、マイクを向けることはあるかもしれませんから、できるだけ簡潔にお願いします。それではまず最初にですね、そうだ、今日の2000日に向けてですね、世界中にですねメッセージをお願いしたんですよ。そしたらドドッと来まして、アメリカ、韓国、オランダからも来てます。あそこに貼ってありますから、後で皆さん読んでください。後で読みますね。国会議員からも来てます。国会議員といっても福島みずほ、山本太郎さん、伊波洋一さん、この3人だけなんですが、その方々も来てます。それではですね、まず最初に稲嶺さんからちょっとご挨拶、この2000日を祝してっていうのもおかしいですが、まあ来年も頑張るということで一言お願いします。はい、最後済むよ、お疲れ様でございます。はい、2000日を迎えるということで、ちっともめでたいことではないですね。こんなに長い、戦いになるとは思わなかったっていう人も、たくさんいらっしゃるんじゃないかなというふうに思っております。最近の新聞、いろんなその報道によりますと、めでてはまだ 1% だというような話に、そしてつい最近は、これまで全く工期と、それから、総予算について全く
口をつぐんでいた政府が予算は9600億円、700億円、そして、運用開始まで約13年、まあ、このような報道もなされておりますが、上田さん、北上田さんの話もありました。これは政府の、希望の額であり、希望の期間だと、願望のですねであるという、まさしくそうだというふうに思います。埋め立てを開始して、1年ということがありましたが、当初1996年に普天間返還が合意された時は5年ないし7年で返還をするというようなそのことが言われていたわけですが、もうあれからすでに23年、まあ、24年ですか、かかってもなお今まだ 1%、 その辺野古新基地も普天間飛行場を早期返還するためには早く完成させていかないという、いわゆる普天間の安全の表に口実に日本政府が言ってきた言葉ですが、これから13年、あるいはもっとそれ以上絶対にかかると思います。その間普天間は全く動かないどころか、激しくさらに、訓練などは激しくなっていくというようなそのことに、なっていくというふうに思うんですね。こんな、状況にありながら辺野古が唯一だという、そういうことを言い続けている思考停止状態の今の官邸日本政府、とてもこれは許されるものでありませんし、また、私たちは、これに絶対上がろう、絶対に許してはいけない、そういうつもりで、ここに座り込みを始めて2000日という日を迎えているわけです。全く関係のない話なんですがね、実は1999年それから2000年は中心サミットがあったんです。実は私のうちにですね、船船が出した酒があるんですよ。1999年に仕込んだ酒と2000年に、仕込んだ酒をですね、限定付きで販売されていた、いたのがあるんですが、私はそれを今うちに飾ってるんです。もう10年の置いてるだけで10年と腰に、なってるかなと。あれを見ながら思い、あれはおめでたいことだというふうに言えるんだけれども、この2000日は私たちのがですね、数直を味わされたその日を思い起こす、そういう1ページにしかならない。でも忘れてはまたならない日でもあるというふうに思っております。これからもまだ戦いは続くでしょう。白紙に、この計画が白紙に戻るまで、撤回されるまで私たちは頑張り続けます。そして絶対にできない、そういうそのことについては、まあ、北上田さんの方から技術的なお話も、で具体的に話があるというふうにこう思いますけれども、私たちはそれを、一つの、心の支えに、これからもまた、みんなで力を合わせて頑張っていきたいなと思います。まだ続くと思います。それでも絶対に諦めない、勝つまで諦めない、そういう戦いをこれからもまたみんなで力を合わせて頑張っていきましょう。ご苦労様です。そしてまたすいません、一つだけ、これまでずっと、この場所に通い続けてきた、もう最近足も悪くなった本日の場ですけれども、それでもですね、絶対に断れない、そういう思いを心の中で秘めながらですね、頑張っておられます。私たちはやっぱり本日の場のこういうふうに、頑張っている姿に励まされて、また、これからも、頑張ろうという気にもなります。
ことが、やがて年も明けて、その前、統括もしましたけれども、あと鹿島屋、鹿島はここでやる沖縄行きませんけれども、はい、元気で長生きは絶対にやってほしいなと、に思います。皆さん、お疲れさんです。ありがとうございます。稲嶺さん、ありがとうございます。おそらく稲嶺さんも、市長を辞めざるを得なくなってから、今日はですね、もう全国を動き回ってると思うんですね、まあちこちで公演の依頼が来て行ってると思います。市長以上に、市長の時代よりも今も忙しいんじゃないかと思いますけど、今南さん買ってますけど、埋め立てはまだ 1% なんですね。だけどもされど 1% なんですよ。でおそらくですね、来年の夏ぐらいまでは今のその埋め立てるってことはおそらく全部終わってしまうと思うんですね。で風景がガラッと変わりますよ。あそこの何ですか、1の1だとか C の1だとかなんとかっていうね、あそこはおそらく夏までには埋め立てが終わると思うんですよ。そしたら、パーセンテージはまだまだ 5-6% かもしれないけども、風景がガラッと変わって、もう、なんて言うんだろうな、その映像が、全国に流れてですね、もうダメだというような、やっぱり雰囲気が、こう、出てくるんじゃないかと。やっぱそれが怖いですね。だから、来年っていうのは本当に僕は大事だと思うんですね。で、しかも、今日の新聞に出たところによると、その土砂っていうのは、その、県外からじゃなくて、県内から調達すると。とんでもないことを言ってるんですよね。後で北上さんがからその詳しい施設があると思うんですけども、2000万立方メートルという土砂をですね、沖縄から取ったらどうなりますか。自然環境がもうズタズタになりますよ。よくもそんなことが言えたなと僕は思うんですけども、とにかく来年が一番今年なの来年も非常に大変な時期になるだと思います。本当にそう思ってます。ここでですね、ちょっと国会議員からのですね、今日の集会のメッセージ読みます。まず最初にですね、福島みずほさんから届けます。読みます。ゲート前座り込み2000日集会のお集まりの皆さん、こんにちは。サミットの福島みずほです。5年半にわたる皆さんのご検討に対して心から敬意を表します。辺野古における新基地建設については、政府は埋め立て工期が当初想定の2倍にあたる10年に及ぶと発表しました。マヨネーズ橋の軟弱地盤の上に基地を建てることが不可能なのは誰の目にも明らかです。安倍政権は直ちに辺野古新基地建設を撤回すべきです。民意を全く顧みない安倍政権はもはや末期的状態そのものです。うちなんちゅうの声を踏みにじり、沖縄にさらなる負担を押し付け、米国と一緒に世界中で戦争を実行する国々を見ています。今こそ戦争に反対し平和を求める沖縄の行動を全ての人々が共有し、戦後最悪の安倍政権を倒す時です。私はこれからもゲート前で戦い続ける皆さんとがっちりスクラムを組み、国会の内外で全力を尽くします。本日の集会の ご成功を心を記念し、連帯のメッセージとさせていただきます。これからもずっと一緒に元気に戦おう。これは福島みずほさんからのメッセージです。次は山本太郎さんからします。ちょっと長いです。山本太郎による2000日激励メッセージをお送りします。辺野古ゲート前で連日座り込みをして抗議をしてくださっている皆さん、令和新選組代表の山本太郎です。私から皆さんに申し上げたいことは2つあります。まず1つ目、皆さん日本の民主主義を守ってくださってありがとうございます。辺野古移設に反対する世論は一貫しています。2月の県民投票でも反対が43万4273票、 70.74%、小長知事の後継者として登場した私の心の兄貴玉城デニーさんが知事選で過去最高の396,632票を獲得して当選したことを見ても、民意が辺野古移設反対であることは明らかです。
反対の民意を持続させるのはここで座り込みをして県民そして全国の反対派の意思を可視化し続けている皆さんの決意と行動があってのことだと思います。沖縄の皆さんは私の身内の先生です。私が申し上げたい2つ目、2000日も座り込みをさせてしまい申し訳ありません。何度にも及ぶ選挙県民投票で民意を示しても法制の暴挙を止められないのは沖縄以外の本気度が足りないためと考えています。特に体を張ってでもピケを張ってでも彼らの奴らの好きにさせないという態度を常に示し、とんでもない、政治が日常的に行われていることを全国津々に浸透させ次の選挙での審判につなげるという野党の本気度の物足りなさをだと思います。相手がまともでないのはこちら側が貴族のような戦いをしても権力側は痛くも痒くもありません。まさに沖縄の皆さんのような抵抗を野党議員が永田町でやる、これが少数野党でも政権交代につなげられる近道だと考えています。あとは誰にも分かる共通の公約、野党が政権を取れば消費税は 5% になるでいかがでしょうか。これを旗印に政権交代につなげて辺野古の基地建設を中止、原発の撤廃、数々の悪法も廃してまいりましょう。令和新選組代表山本太郎、こういう、はい、あと伊波さんのやつも来てるんだ。これはもっと長いことですから、これちょっと申し訳ですけど、あそこに展示してありますから後でご覧になってください。はい、今日は芸達者の人がたくさん来てます。後で、今日は替え歌のコンテストもやりますから、よろしくお願いします。全く今日はどういう進行でやったのか考えてませんので、それじゃあですね、北尾さん、今の状況をちょっとお願いできますか。皆さんどうもおはようございます。すごいですね、2000にしてるのは。だけど前の中山さんが埋め立てを承認をしたのは2013年の12月27日ですね。もう間もなく、あ、今日は27、8、7、今日6年になるわけです。で、当初の防衛局の埋め立て承認願書の計画では5年で護岸工事、埋め立て工事が終わることになっているんですね。で、ところが今6年経ってもこの状態です。で、これはやっぱり私たち県民がゲート前、会場、琉球セブンと阿波桟橋、元部の港で頑張り続けた、そういった戦いがあってからこそこういった成果が勝ち取れたというふうに思います。で、今政府は12月の25日に第3回の技術検討会を開いて、先ほど稲目さんもおっしゃいましたけども、埋め立て護岸工事が9年3ヶ月、そして総工費が9億3000万円という数字を出しました。で、これは先ほど井上さん言っていただきましたけども、私もマスコミから取材を受けて、これはあくまで政府の願望に過ぎない、まさに願望なんです。だから当初5年間で護岸工事、埋め立て工事が終わるはずのものが6年経ってもこの状態ですから、最初の5年というのもまさしく願望だったわけですね。で、今回の工費の内容についてもまだ十分にその技術検討委員会の内容が公表されているわけではありませんけども、今分かっているだけでもね、いろんな工事がある、それを単に次合わせて何年になるかを計算したものにすぎません。で、ご承知のように軟弱地盤の改良工事とか護岸の変更工事には知事に対して設計外の変更申請を出してそれの承認を得る必要がある。ジョニー知事はそれは絶対に承認しません。国が強行するためには裁判に訴えるしかない。で、それがどのような期間がかかるか分かりませんけども、裁判所が国の言い分を全て認めた段階になって初めて現場にかかれるわけです。だから10年という工期は今から10年というような印象を与えてね、そういうふうに政府は宣伝をしていますけども、実はいろんなそういう
小長ベリー知事の設計画の変更申請の不承認、それに対する裁判の争い、そういったものが全て決着がしてね、沖縄県が負けたとき、知事がやむなく埋め立て承認を、設計画の変更申請を承認せざるを得なくなった時点がスタートなんです。それこそ今から何年先か分かりません。でしかも、設計画の変更申請がもし、やむなく知事が承認せざるを得なくなったとしても、ここでも何回か話をしていますけども、大浦湾の予定地には、7万8千軍隊もの参謀軍があるわけですね。これは防衛局が認めた数字です。本当はもっと大事な参謀もあり、いろんなことがあるわけですけども、防衛局の基準から言っても、7万8千軍隊の参謀の移植が必要だ。で、それについては沖縄県の漁業調整規則に基づいて、やはり知事の許可がいるわけです。できません、それは。で、今年の春に、防衛局はそのうちの半分の特別災害許可を沖縄県に出しました。しかし沖縄県は今裁判で係争中だと、埋め立て承認の撤回の是非をめぐって国がそれを行政福祉審査法を乱用して取り消してしまったことについて国は争っている途中だ。だから国は埋め立て承認が撤回が有効である立場に変わり、県は埋め立て承認の撤回が有効である立場に変わりはないということを言って3部の特別採用許可の申請については判断をしない、そういう決定をしています。裁判の決着がつくまで判断をしない。だから3部の特別採用許可がいつになるかもわからないわけですね。でこれを知事がまた不承認にすれば国はこれについても裁判で争わざるを得ないわけ。だから設計外の変更申請がもし知事がやむなくそういう立場になっていた、裁判で負けてのそうなったとしてもね、実際に地盤改良工事に入るためには事前に産後の特別採用許可をする必要があるわけですけども、その目処も全く立っていません。でもしそれが裁判闘争等々で知事がまたその特別採用許可を出さざるを得ない状況になったとしてもね、7万8千軍隊もの産後の移植、これはダイバーが海に潜って一つずつ丁寧にね、ハンマーと束ねて取る、そういった作業で移植をするんです。1日に100軍隊の移植ができるとは思いませんけども、1日に100軍隊を移植するとしても7万8千軍隊あるんですから、全ての移植については丸2年以上かかります。土曜日日曜日の休みなし、台風とかね、いろんな試験の日を考慮に入れずにぶっ通してやっても丸2年かかる。だから実際にはその倍ぐらいが完全にかかるわけです。だからそういった日にちも計算には全く入っていません。でその後の、実際の地盤改良工事もこれは全くずさんな内容ですから、砂の搬入の問題とか仮置きの問題、いろんなことも含めて国が言ってるような4年8ヶ月程度でできるはずは絶対ないわけですね。だから10年というのは、9年5ヶ月というのはまさしく国のそういった願望であってね、実際はもうそれこそいつまでかかるか分かりません。でここでもよく言ってますけども、最低でもやっぱり20年はかかるだろうと。だから普天間の危険性の排除はね、国は口を開けばそれを言うわけですけども、普天間の危険性をもう20年以上にわたって放置するのが今の内容です。だから国の言い分はもう通用しない、そういったことは明らかです。で費用の問題もそうですけども、今分かっているのはそれぞれの項目の概算額が出ているだけでね、その総額が9億3000万というふうに言ってるわけですけども、その根拠となる資料は全くありません。例えば工事以外でも今辺野古そして阿波の方でね、陸上警備海上警備で大量の警備員が動員されています。ご承知のように今の陸上警備海上警備を合わせると1日に2000万円使われてるわけですね。2000万円です。これを365日かけてね、もし国が言うように10年12年で計算しても、誰か計算してもらえますかね、いくらになりますか。ざっと900億ぐらいになるんですね。で国が言ってる9億3000万というのは単純な工事費を計算した、それも国の勝手な積算でね、根拠も何もわからないずさんな内容だと思いますけども、それだけであって実際にはさらに900億円ほどの警備費であるとかね、
そういった積算漏れのものがいっぱいあります。だから国は1兆円を超えると国民に与える印象が悪いということで、ともかく1兆円より下だということで9億3000万で、後期についても10年を超えるとちょっと恥ずかしいというので、ね、9年5ヶ月。だからそういった政治的な配慮から今の後期公費の問題を出しているにすぎません。で、技術検討委員会の内容がきちんと報告、公表されるのはおそらく1ヶ月の後だと思いますので、まだ詳細は分かりませんけども、全面的に計画が変更されています。今分かっている範囲でも、で地盤改良工事に伴うものだけではなくて、さっきもありましたけども、辺野古漁協周辺の埋め立て 4.6 ヘクタールですか、あの埋め立てもこれはもう完全に中止が決定しています。松田の浜のハーリー会場で辺野古の区民が反対している。それから辺野古川の河口部、非常に今広いところですけども、辺野古川は以前からしょっちゅう氾濫をしている。そこの河口部を空を見て埋め立てたらどうなるかということは、学者等も含めて私たち最初から指摘をしていました。でそういったことでね、結局辺野古漁協周辺の埋め立ては完全に中止になりました。で今日の琉球新報さんの朝刊で、県外からの土砂の搬入がなくなるということが報道されています。で今日の報道を見て朝から大慌てでまたブログを更新してね、その内容についての説明を書いてからここへ来たわけですけども、今分かっているのは完全に県外からの搬出がなくなるということではないようです。今防衛局が認めているのは県内で調達量、県内の調達が可能であるというような言い方をしている。これはもうそういった公式の場で国が正式に発表したところでそういう表現をしているんですから、ほとんどが県内から調達されることは明らかですけども、完全に県外からの搬入がなくなるかどうかはまだこれははっきりしていません。奄美大島とか徳之島、沖縄から近いところからの搬入はやっぱりされるんじゃないか。今の琉球セブンと阿波桟橋、元部の港、それからから持ってくるだけではね、なかなか追いつかない、搬入ルートが大変ですからね、まあ、そういうことも含めて県外からの搬入も続くとは一部あるとは思いますけども、大部分が県内の土砂が使われることは確実なようです。でこれは本当は今日の琉球新報さんの記事に私もっといろいろなコメントをしていてね、一番強調したのはこれはもう明らかに琉球セメントに対する利権の問題です。1立方メートルあたり5370円、これは防衛局が3年前に発注した修学の工事で1870円だったんです。琉球あたりその3倍もの値段になっている。で本来ガンズリというのはね、採石場で山を崩して表土をめくる、そして石材を取った後に残る岩くずとかそういった土砂ですから、穴が開いたところの埋め戻しに使うためにそこで置いておくものであってね、本来は商品ではなかったんですね。だから二足三毛の値しかつきません。だから防衛局も3年前は1870円で買っていた。ところが今回はそれを5370円ものとんでもない金額で琉球セメントから買っているわけです。こんなことはありえません。でこれは元船港もそうですし、琉球セメントの阿波桟橋のを使わせてもらっている、おそらく琉球セメントの方と話をしてね、そういった琉球セメントにいろいろ面倒をかけているから5370円で買ってやるからということで、ね、話をつけてやっている。だから今後県外から土砂をね、7割ぐらい当初の予定通り入れるとしたら、琉球セメントにしてみたら、その本当にこう美味しい儲けの話が飛んでしまうわけですね。だから琉球セメントの方がおそらく防衛局に対して全て自分たちの山から使えということが要請があって、国もそれを基本的には認めたというふうに思われます。で今でも元部、そして阿波の名護のあの一帯の下の国道から走っていても本当にひどい状況ですね。あの採石場はこれ以上のあそこの山を崩すことなんてことを許されない。もう全ての埋め立てのためにあそこから持ってくるとしたら、今あそこ約標高300メートルの山になっているわけですけども、その山がごっそりなくなってしまう。
そういったことをね、名護元部の山を切り崩して辺野古の新基地のために埋め立てに使わせるなんてことはこれ許されません。それもしかもね、さっきも言ったように基本的にはそこから使うというのはまさしく5370円で明らかなように利権の問題です。こんなことは絶対に許せない。だからともかくこれからの来年、今も、年末もありますけども、反対運動で一番私たちが気をつけなければならないのは、元節岡は琉球セメント阿波桟橋からの土砂の搬送をね、どうして止めるか、現場での戦い、そして私たちがこの間沖縄県とも交渉を続けていますけども、沖縄県が自ら持っている権限を使ってね、元節岡からの搬出は今のように付け札させるな、そして琉球セメント阿波桟橋も目的外仕様であるし、旧桟橋は老朽化して今にももう潰れそうになっている、新桟橋をもっぱら辺野古の土砂搬送に使わせていることためにね、本来の目的である琉球セメントのセメント製品製造のための船はもっぱら旧桟橋を使わせている、そうじゃないんです。新桟橋の国有財産使用許可の許可書にはね、新桟橋が運用すれば旧桟橋は運用を停止すると明記をしているんです。両方を併用して使うことは想定されていません。だからもし新桟橋で琉球セメントのセメント製品の製造のための船を止める必要が出てくれば、今のように埋め立てなし、毎日毎日土砂の搬送で新桟橋を使わせることはできなくなる。土砂の搬送量は大幅に減ります。でこういったことも私たちは沖縄県に要求をして、先日24日沖縄県との交渉の中で、沖縄県は旧桟橋に立ち入り調査を行うと、国有財産使用管理規則には沖縄県の立ち入り調査には認められています。でさらに国有財産管理規則の21条にはね、老朽化した場合は使用老朽化して、そういった問題がある場合は使用停止を命じることができるというふうにはっきりはあるわけです。だから私たちは立ち入り調査をして旧桟橋を一日も早く使用停止を命じろということを要求をしていました。でそれがやっと沖縄県もそれを認めました。おそらく1月初めぐらいには立ち入り調査が行われる、で使用の中止の勧告が出るはずです。ただ心配されるのはね、それじゃということで琉球セメントの方は旧桟橋に代わるまたもう一つの桟橋を国有財産使用許可の申請をしてくる可能性が非常に強いんですね。今と同じように使い分けをできるように、でそういったことも絶対に許すわけにいかないということで、沖縄県にはきつく話をしているわけですけども、ともかく、そういうことも含めて沖縄県が自ら持っている権限を毅然と行使をすればね、今の法令、沖縄県の規則、そういったものに基づいて今の海上からの土砂搬送は大幅に減らすことができる、止めることができるということは確かなんです。ただそういったこともこれからまた皆さんにもお話をして、場合によっては沖縄県へのそういった行動等々も要請をしたいと思いますので、ぜひその説はよろしくお願いしたいと思います。いずれにしろ長くなりましたのでまとめますけども、ともかく最初から言っているように2000日の座り込みによって今まだこういう状態に留めているのは私たちの抗議行動、阻止行動の大きな成果であると、これは確信しましょう。国が言っているように9年5ヶ月9億3000万というのは全く願望の数字でしかありません。最低でも20年はかかる。沖縄県が試算をしているように2兆6500億円、これは沖縄県の試算ですけども、最低でもそれぐらいは当然でしょう。国はだからね、小出しに出して、いや途中で事情が変わったので変更しますということで、当初埋め立て承認願書の工事費は2400億円ぐらいでした。それから言っても大変な増加になっているわけですね。だから今この時点で9億5000万というふうに、3000万というふうに国は説明を一応言ってるわけですけども、また少しすればね、いや事情が変わったので変更します、もっともっと金額が上がります、工期も伸びます。でしかもその工期が伸びる理由は沖縄県が協力をしなかったから、抵抗したからということを理由にしてね、
沖縄県に責任をなすりつけて、工期の大幅延長、工費の増額、そういったことを言っていることはもう明らかです。私たちは、まあ、今の状況だから冷静に分析をして、沖縄県にも毅然と対応することを求める。そして防衛局のそういったとんでもない企みをね、絶対に許さない。そういったことを、こういった抗議行動、組織行動を続けながら頑張っていきましょう。どうも長くなりましたが、最近の状況です。ありがとうございました。藤原さん、ありがとうございます。いや、すごいなと聞いてて思いました。やっぱり北尾さんがやっぱりここの理論的な支柱というか、山下さんが神様、仏様、北尾様っていうのはなんかわかりますね。本当に現状の工事の問題点、を詳細に分析して、それがみんなの、その共通のこう認識にするという、これは非常にやっぱり大事だと思うんですね。そういう意味で本当にご協力します。もう一方います。先日24日の日にですね、県庁の職員に交渉に行ったティラの会の秋田会、大城義民さん、私も参加しましたが、非常に、素晴らしい、要望をですね、向こうに突きつけたと思います。ちょっと同じく話が長いんですが、できるだけ簡潔にお願いします。皆さん、おはようございます。自分のマイク使いましょうね。おはようございます。少しボリューム上げて、少しボリュームのさんに聞こえてますか？私のマイクスピーカーです。今稲葉さんからありましたように、去る24日に辺野古新基地建設問題を考える有志の会、梅尾は先頭に頑張っている。さらに手段会として、この辺野古の地元で久米産区の問題を掲げて、もうやがて20年地元の問題で取り組んでまいりました。そういう中でですね、この問題は常に防衛局とは、この名護にあります事務所で大体2時間ぐらいの予定で詰めてきたんですけども、沖縄県に対して正式に項目を決めて申し入れしたのは初めてなんですね。まあ、それで24日の午後1時、2時からということで、当初30分ということで、私たちの会議の部屋もですね、直前になって変更されるなど、まあ、そういったことであったんですが、そこに臨んでまいりました。で、皆さんには2枚のビラをお渡ししてますが、もらってない人いますか？ビラビラ、はい、どうぞ。皆さん、もらってない人手を挙げてください。あと、今日は100部しか作ってないんですね。100部が終わったら100名参加だということで、で、この項目がですね、24日に申し入れした項目です。皆さん、普天間のことについては政府の沖縄県民国民への嘘が暴かれた。辺野古を一日でも早く埋め立てれば普天間の危険性除去のためなんだと言って騙してきた。宜野湾の市長も口を並べてそう言ってきたわけですが、政府が期限を表明するや宜野湾の市長は困ったような話してますね。これ以上宜野湾市民を騙すわけない、できない、まあ、そういう状況下でこの問題点は、宜野湾が危なければ辺野古も危ないんだ。で、現在宜野湾の危険除去のためだと言っているんですが、そもそも名護市のこの辺野古周辺の危険除去も切実な問題であるということを沖縄県に認識してもらいたいということでですね、やりました。で、基地対策統括官以下部長、この皆さんが参加していただいたんですけども、最初の干渉感じ、防衛局と申し入れをしているような感じでした。何か目取間さんも怒ったように、
ほとんどこの項目に対する回答がありません。しかもこれはですね、11月28日にも記しているんです。やがて1ヶ月にもならずとしている状況の中で、これに対する的確な回答ができない。で、細かいことは省きますが、どういう状況かというのを知っていただきたいと思います。皆さん、この2枚目見てびっくりなさらないかと、なさったんじゃないかと思うんですが、2枚目はこの実弾射撃による串だけを越えて58号線に飛んできた機関銃の銃弾が走行中の個人タクシーのフェンダーを貫通したり、車両に止まっていたダンプのフロントを貫通したり、農作業の2メートル先に降ってきたり、そういう状況がありますということで、地図もあるんですけども、この項目でまとめてみました。ここにありますように、発射地点はレンジ10です。最初の昭和53年の12月29日にはですね、7台の水陸両用を並べて、雲がかかって口だけは見えないから空にも向かって撃てって言ったらですね、竹豊市長、名護市の市長の住んでいるあの一帯に全部3000発落ちてきたんですよ。そして民家の瓦を破ってタンスの中に入り、布団が焦げる、あるいは駐車場のビニールトタンが刺さる、キビ畑が燃える、弾丸がだいたい30センチぐらいに土の中に入っている、まあ、そういう状況下で西目知事就任の1ヶ月後でした。そういうことが繰り返し行われているんですね。まあ、そういう状況下にあって、この実弾射撃演習場の撤去というのは今や名護市の市長の政策だと、県議会では答弁して、徳地さんが政策だと、6つの稲峰市長の時には海岸処理場の撤去も防衛局にしっかりと伝えた、まあ、そういう状況下になってですね、今音の問題ですけども、この皆さん普天間第二小学校で100デシベルとか言うでしょう。大変な音なんですね。90デシベルでガードレールの下を電車が通ってくる下の音だと言われてるんですけども、この昨年の8月1日から今日まで初めて防衛局が観測を始めました。なんと最大値というのは 98.2 デシベルです。防衛局が認めず騒音の値が出てきた。ですから、この新基地建設の環境アセスで阿武から増田までの15箇所に音はこういうもんですよと言ってシミュレーションしたんですけど、みんなこれがデタラメだったということが分かりました。はい、はい、早く終わってということですから。それでですね、騒音の問題、あるいは爆発音、爆破訓練、射撃訓練、朝から晩までこの音がやってる。飛行機はまさにヘリとオスプレイが久米山区の上空、また我々の西側の上空を朝から晩まで飛んでる。そこでこの前示したのですね、皆さん、国立高専とのフェニックスという離着陸隊は覚えておいてくださいよ、301メートルです。奥間さんが正式に測っていただいて301メートル、そこでホバーリングをする、離着陸をすれば高専の子供たち授業できないんです。これが久米中学校小学の増援毎日飛ぶ、こういう環境にあるということで訴えてきました。で、最後はあの 高さ制限、386件もの高さ制限に引っかかるのがある。アメリカ基準では一箇所でもこの基準を超えておると飛行場作れない、飛行場作るために全部これを以下にする。これがですね、今現在386件だから、改めてデニー知事は白紙撤回を表明することということを申し出たんです。この件は知事が出したものの中には高さ制限があったのでもう言えませんとか言って、それが一つ。それから私たちは辺野古弾薬庫は今24個にかけて再開発してますが、これはこの前の被弾会との交渉の中で防衛局は
核兵器が、弾頭など兵器が貯蔵できる可能性のある設計図になっているかと追及したときには答弁できないんです。ただ日本には非核宣言があります。これはもう国会でもやってもらうという感じだ。実は現在アメリカのブラウン大学の名誉教授のこの辺野古の弾薬庫で核弾頭を貯蔵する管理の責任者をしていた方が来て、この24億円の開発では再び核の貯蔵庫になる恐れがあると言って懸念を示した。そういう状況だからもう辺野古の弾薬庫は全面撤去しようというと、ベニー知事は表明してほしい。そういうことを申してきました。さらにですね、皆さん1年3ヶ月の間の500ページ余る報告書、県の瀬崎の東大の上から双眼鏡で見て、あ、今大戦がどうだこうだって報告書あるんですよ。2名から3名で1年3ヶ月ですよ。その中に私たちが座り込んでること、カヌーがやってること一文もないんです。平成28年3月30日の写真にはカヌーが6隻ちゃんと頑張ってる、一文もない。これを情報公開で1年3月分取って示しました。なんだこれは。でそれを取った時に確認したんです。ゲート前で頑張ってる状況どうして知ってるんだって言ったら、車を走らしながら窓を開けて見てました。これが県の姿勢なんです。それじゃダメだと、北上さんが今言われたように、私たちは 来年早々には桟橋の問題、阿波桟橋秘書課の問題も取り上げて申し入れしますけれども、このように沖縄県は玉城デニッシが反対だと言いながら、現実のこの騒音の問題にしろ、爆破訓練の問題にしろ、我々との戦っている状況が全く知らない、状況把握ができてない。だから私たちは防衛局でさえこんな大きな事務所を作ってやってるのに、沖縄県は日常的に私たちの状況を把握する体制がないじゃないか。辺野古に市教書を作れと。どうでしょう皆さん、これをですね、年明け早々みんなの声にして決めていきましょう。3名でもいいから常駐して現状の把握をして、それを知事に反映させろと。こんなデタラメな報告書があるかといったら、これは目的が違います。ただ向こうの動きを調査しに行っただけです。これが沖縄県の現状です。したがって名護市にはこの安倍総理が国会で嘘つくように、住民の状況には飛行機は飛びませんなんていうのは全くの嘘で、稲嶺さん時代にちゃんとした経路図ができました。ところが県の基地対策のホームページには一番最初のヘリコオスプレイが飛んだ時の経路一本線、これをホームページに入れていた。これを名護先生言ったら、はい分かりました、名護市と相談し確認してやります。何が確認だということで起こったんですが、まあ1時間前にですね、沖縄県はテーブルの上でしかもやってない、現実に我々と一緒に膝を交えて我々の思いを反映させろと、そういうことで、怒鳴ってきました。県の職員は大城議員の声は90デシベルだと言われました。終わります。吉富さん、ありがとうございます。まあ、今吉富様がおっしゃった、ここに県の出張所を作れと、これは私は大賛成ですね。やっぱり、県の職員と我々との認識の差っていうのはものすごく感じるんですよ。でとにかくそれが報告書なんかにも見事に出てます。ですから県の職員、ここに来てですね、毎日とにかく現場を見ていただいてですね、それをやっぱり県政に反映させていただきたいということで、私は大賛成です。まあ、それだけは実現してもらいたいなと。最適解とかうんっていうのはちょっとなかなか難しいかもしれません。ありがとうございました。それでですね、今日もなんか作業者が入ってるみたいです。朝9時に、6時台が入ったそうです。で16台でまた12時に入ると思います。それまで一度ここで、もう少ししたらやめてですね、座り込みに行きましょう。でもう一つあります、大事なことが。皆さんもご存知のように高江で6人がですね、不当逮捕されました。
まあ、詳しくはちょっと私はよく知らないんですが、ヘリパッドの、現場を見に行ったところですね、警察がドドッと来てですね、全員連れて行かれて、今沖縄署那覇署に入ってます。うち女性が2人入ってます。それで、警察がですね、交流を延長の申請をしまして、それが認められまして、1月の1日までとりあえず10日間延長になりました。その辺のことをですね、ちょっとテレアさんにちょっと報告してもらいます。皆さん、師走のお忙しい中、大変ご苦労さんです。今の稲葉さんからの話もありましたけども、12月の21日の土曜日の午後ですね、高江の調査に入った、8名のうち6名がですね、警特法で、逮捕されました。で、あとの2人のうち1人がですね、中で左手を怪我して、12針の、大怪我でしたけれども、この怪我した人と付き添いに、の人はそのまま、名護の病院に救急車で運ばれて、でこの2人に関しては任意で取り調べ受けてます。で、あとの6名は逮捕されて名護署に移送されました。で、その日のうちに取り調べがあって、夕方ぐらいから3名が那覇署、残り3名が沖縄署に移送されて、現在も勾留されてます。で、弁護団がですね、今、大勢の弁護団がこの6名については接見やらいろいろな活動をやってます。で、流れとしてはですね、まず勾留された後に、地検が、裁判所那覇関西に対して、勾留請求しました。で、那覇関西はそれを却下しました。その後地検は、地裁に対して準抗告をやりました。で、一旦はこの準抗告は執行停止になったけども、結局地裁はですね、地検の準抗告を認めて、10日間の勾留を決定しました。で、23日から1月1日までの10日間、もうこれ勾留決定します。で、これに対して弁護団はですね、この決定を下した裁判官に対して、勾留理由の解除を今日ですね、今日それを請求します。で、この請求した後に5日以内に法廷が開かれますんで、まあ、これいつになるかは分からないんですが、近々ですね、那覇地裁で、この開示理由の法廷が行われます。で、これには6名の人たち仲間も出廷しますんで、で、この時は皆さん幅広く呼びかけてですね、傍聴席を埋め尽くすぐらい の, 人数で、参加してですね、激励をしたいと思います。で、それで、まだこの状況は非常に厳しくて、まあ、地検は運動潰しが目的なんで、もしかするとさらなる交流延長の可能性はあります。で、そういうことをさせないために弁護団はですね、今回大勢の弁護士がこの弁護団に参加してですね、1名につきもう3名とか4名とか の, 弁護士がついてます。で、その一方でこの仲間を支えるためにですね、毎日ですね、那覇署と、沖縄署の前で、夕方5時から激励行動をやってます。で、この激励行動で、この入ってる仲間たちをですね、激励して勇気づけて、
頑張れるように、みんなで、応援していきたいと思いますので、今日も彼らが釈放されるまで毎日やりますので、皆さんどうか5時からですね、那覇省沖縄市の前に結集していただいて激励行動に参加して、いただきたいと思います。で、今日チラシも配ってて、その都度情報を発信していきますんで、一つ仲間の奪還に向けて、ご協力をよろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん名護省じゃなくて那覇省、沖縄省、皆さん応援に行きましょう。まだちょっと座り込みには時間があるようです。今特別ゲストが一人来ました。うちの夏子です。いつも裏の駐車場で一人で基地に向かってですね、やめーとか、止めろとかってね、なんか抗議の声を上げてます。いつも一人だもんで寂しそうだもんですから、今日誰かが勝手に連れてきてみたいです。はい、それから今日は豚汁とぜんざいを作ってくれて、差し入れがあります。作ってリリーさんと、ナイチンゲールの方が作ってきました。座り込みの後に皆さん食べましょう。それからですね、向こうの方で物販があります。一つは私が開業報道をやっておりますので、今盛んに言われているその 1% の中身を絶対伝えなきゃいけないと思って、少しお時間ください。 1% 彼と 1% の中には本当にたくさんの生き物たちが殺されてしまったという現実があります。現在埋め立てが進む辺野古側の海岸には複数のウミガメの産卵場所がありました。ウミガメは生まれてからおよそ15年から20年経ったら必ず生まれた浜に戻って子孫を残していくんです。しかも安心できる砂浜は日本からだんだんなくなっています。ウミガメの特徴として高いところに登って波が来ないところ、例えば軍配ヒルガオがたくさん生えているところ、そういうところまで登って命を守るために卵を産みます。そこを掘って、一生懸命掘って卵を産みます。要するに連続性が保たれてなければウミガメは生きていけないんです。今護岸作られているのは陸からはるか遠いところを仕切っているわけなんですけれども、およそ15年から20年前にその浜で生まれたウミガメはもうそこの浜には戻れません。私たちはこんなちっちゃなウミガメが15年から20年経ったらまたその浜に戻ってくる、そのすごさっていうか、なんでわかるんだろうっていうぐらい生物学者は10メートルもたがわずそこに戻ってくるという研究発表があります。私たちは埋め立てられている浜で15年以上前に生まれたウミガメたちがまた戻ってこれるように護岸を撤去して、もう一度生物の豊かな砂浜を戻したいと思います。今護岸の外に昨日もウミガメがさまよっていました。多い時は1日6匹もいるんです。もう護岸に仕切られて浜に近づけないんです。今は産卵時期ではありませんが、大切な大切な浜でした。
これが 1% の中身です。護岸の下にも小さなサンゴ、いろんな生き物がいました。それは下敷きになって殺されています。もう一度あの海を、生き物たちがにぎわう海に取り戻すために、私たちは力を合わせて頑張っていかなければならないと思っています。どうかよろしくお願いします。ありがとう。頑張ろう。はい、ありがとうございます。またちょっとあのダンプが来るまで時間あるみたいなもんですから、ここでちょっと韓国から届いたたくさんあのメッセージがありますもんですから、それを読ませていただきます。まず韓国語で読もうと思ったんですが、ちょっと私韓国語読めないもんですから、一つはですね、ピョンテクの平和センター、ピョンテクの平和センター、ピョンテクってご存知ですか？中本さんいない？沖本さんいない？沖本さんに話、あの、あれしてもらおう。これ、メッセージ。沖本さんがず、手配してくれたもんですから、はい、ここに。いやいや、これ、全部ありますよ。まあ、長いのは、はい、それでは最初、ピョンテクの平和センターですね。ピョンテクは韓国の基地が今集中、合理化集中してですね、ピョンテクの方に集中してきている状況です。その皆さんからメッセージが届きました。ピョンテク平和センターは2000日を戦ってきた皆さんの途切れることのない粘り強い闘争に私たちの尊敬の念を送ります。皆さんの現場に駆けつけたいのですが、離れていますのでメッセージとします。いつも支持し応援しています。それから平和おもに会というところですね、あのピンク軍団で、まあ、印象が深いあの女性たちのからもメッセージが来ました。わあ、もう2000日になったのですね。5年半ひたすら平和のために、米国の恥知らずを防ぐためにずっと頑張っている皆さんに感謝申し上げます。韓国のおもにたちもいつも皆さんのことを思っています。幽霊部隊に過ぎない国連軍解体のために、これからも一緒に連帯していきましょう。平和おもに会。でもこっちはあるわ。あ、そう。あ、これですね。長いけど。これも。あのチェジュの方からですね、たくさんの団体の人たちが一つのメッセージとして昨日の夜10時過ぎにメッセージを送ってくれました。あ、お急ぎ、翻訳しました。チェジュから辺野古基地、建設反対、基地前座り込み、2000日を迎える沖縄県民に送る連帯メッセージ。沖縄県民の辺野古基地建設反対、基地前座り込み闘争が2019年12月27日で2000日を迎えると聞きました。5年を超えて厳しい天候とコンクリートの地面、無慈悲な貢献力の弾圧にもかかわらず、座り込みを守り抜いてきた沖縄県民に友愛と連帯、感謝の言葉を送りたいと思います。チェジュ環状村の海軍基地反対闘争は12月20日で4600日を迎えました。孫さん住民たちをはじめとして、チェジュ道民の第二空港空軍基地建設反対闘争は4年を超えて戦い抜いています。
辺野古新基地建設反対闘争は2年前の今日12月26日で5000日を迎えたということを熱く記憶している私たちは、沖縄県民の粘り強い闘争にたくさんのインスピレーションを得て鼓舞されました。沖縄基地建設を阻止するということは、未来世代に軍事化という負の遺産を引き継がないという、そして沖縄をアメリカの覇権戦略に服従する軍事基地の島にさせないという沖縄県民の自己決定権の意思の発言であることを知っています。沖縄県民は私たちチェジュ道民と固く結ばれた同志です。私たちが皆願っています。軍艦の代わりにジュゴンとイルカが楽しく遊び、戦闘機とオスプレイの代わりに野口ゲラとハヤブサが飛び交うのを望んでいます。好戦的で排他的な基地の鉄条網と軍服の代わりに、未来世代のための平和と希望の学び場を、老若者たちの福祉センター、市民たちの公園と広場を望んでいます。世界の島々が軍事基地の代わりに平和な島と海になることを望んでいます。世界あちこちで侵略、略奪がないことを望んでいます。沖縄のたくさんの方々がチェジュ島を訪問してくださいました。私たちは沖縄の教訓を聞きました。ヌチドゥ宝ということ、そして軍隊は国民を守らないということです。私たちはまた沖縄の方たちがいらっしゃるたびに、沖縄を返せという歌を聴きます。沖縄が沖縄の人々に取り戻されるように、沖縄に平和が来るように、私たちもここチェジュで力いっぱい歌います。沖縄を返せ、敵土を破りて、民族の怒りに燃える島沖縄よ、我らと我らの祖先が血と汗をもて守り育てた沖縄よ、我らは叫ぶ沖縄よ、我らのものだ沖縄は、沖縄を返せ、沖縄を返せ。2019年12月26日、次は団体名です。カンジョン国際チーム、カンジョン村チキミたち、カンジョン村海軍基地反対住民の会、カンジョンジングたち、開拓者たち、道庁前テント村の人々、非武装平和の島チェジュを作る人々、社団法人チェジュダークツアー、サンフランシスコ平和センター、孫さん開発反対対策委員会、ヤンヨンちゃん烈士追亡事業会、陸地に住むチェジュ人、チェジュ緑色党、チェジュ第二空港孫さん村反対対策委員会、平和のための海島々の連帯、ホットピンクドルフィン、以上の団体の皆さんが一つのメッセージとして送ってくださいました。ありがとう。その他に軍山という、ちょうど空軍基地ですね、これも嘉手納基地のように あるところです。その軍山から、それからチェジュ島で小さい子どもたち、学童保育の中心のこっちはある小さい学校という皆さんも、この辺野古を時々を訪れていますが、この子どもたちがビデオでですね、メッセージも送ってくださっています。ここにちょっと紹介できなくて申し訳ございません。以上です。はい、まずたくさん来ています。個人からも来てるんですけども、ちょっとまた後で読み上げます。そろそろダンプが来る頃かな。まだ早い？え？半分？はい、30分。それじゃあもう一つアメリカからもたくさん来てるんですよね。英語で読もうと思ったんですけど、何になりますから日本語で読みます。親愛なる友人、平和と正義、
環境を求めて名誉ある戦いを行っている皆様、12月27日に戦日を迎えた辺野古キャンプシュアブ前座り込みに敬意を表します。沖縄の米軍基地撤去を目指す皆様の妥協のない気高い戦いを私たち海外米軍基地反対連合は大きな関心と簡単な思いで見守っています。米軍基地は沖縄の社会と環境を損なう原因となっており、基地の存続は沖縄の人々の民主的な権利と人権への露骨な侵害です。土砂投入をやめ辺野古新基地建設を中止しろという理にかなった要求を日本政府は無視し続けており、2019年が皆様にとってとりわけ困難な年であったことを私たちは認識しています。それでも私たちは皆様の献身的な戦いが世界各地から国際的連帯の高まりと相まって民主主義と正義の破壊行為を止める日が必ず来ると確信しています。この機会を借りて私たち親愛なる友であり同志である山城博司さんが沖縄の人々の人権を求める英雄的な戦いでその活動にふさわしい日本平和学会の平和賞を受賞なさったことにお祝いの言葉を述べさせていただきます。親愛なる兄弟姉妹の皆様、私たちは遠く離れているかもしれませんが、皆様の戦いのどんな瞬間にも私たちの心と思いは共にあります。皆様の戦いは私たちの戦いでもあるからです。共に勝利の日まで皆様の成功を心から祈っています。バーマン・アサド海岸米軍基地反対連合コーディネーター。このバーマンさんというのは、私があのダブリンに行った時にアメリカから、まあ、彼らが組織したんですね、ダブリンでの国際大会、その、まあ、組織の代表者です。まあ、あの山下さんのことも、まあ、触れてますが、今日実は山下さん来てくれと言ったんですが、どうしてもなんか飛行機のチケットが取れないとか帰りの飛行機のチケットを買っちゃってやるかとかよく分かんない理由なんですよね。キャンセル料を払ってもいいから来てくれって言ったんだけども、どうも来れないみたいで申し訳ない。あの最後に皆さんにですねゲート前に来て挨拶したいということだったんですが、見事に裏切りました。来年はちょっと一言言ってるの言ってやりたいと思います。まあ他にもたくさん来てます。個人からも来てます。後で読みます。それじゃ あのここでとりあえず座り込みに行きましょう。まだ早い。どなたか喋りたい人いる？ん、はい、あ、それで一曲小林さんに一曲歌ってもらおう。え、今までずっとこう喋りばっかだからここで一曲歌いでよ。私が歌うか。私が歌う。じゃあ一曲どちらの方が声がよく聞こえるの？こっちの方。ああ、こちらにだ。皆さんの要望に応えて一曲、じゃあいつものジミーさんやりきるんだ。あれは食べないよ、食べないよ、売るんです、どっか料理作るところに売る。それじゃあ歌いましょう。はい、うん、はぁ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 、安倍菅、うん、はぁ、安倍、夜明け前だ、辺野古が今日も暑い、はぁ、うん、平和を愛する人で熱い、はぁ、うん、はぁ、中央を見壊して基地だと、民意を無視して基地だと、沖縄なめんなよ。ジミーさん今日も集まれ、みんな集まれ、ゲイゲイゲイお前、おじいもおばあも若者もママも座り込みだ。おほほほ、ひどかい来たって、あはは、は県民知る名前、ゲイゲイゲイお前、
雨が降ろうが風が吹こうがゲイゲイゲイと前千人集まれ二千人集まれ正義は我らだほほほほどぼ抜きされてもわははは何度も座り込むアメリカにもの言える安倍晋三はっ、うん、はっ心臓本当に小さい心臓はっ、うん、はっ基地など作ってどうする戦争好きならお前行け日本を見せてくれ ジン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 ジ
踊ればおほほほ団結固めてあはは は, は新基地さきらかせひどたい何が楽しい排除拘束機動隊思い起こせよ初心はどうした頭を使わず指示待ち隊列組んで弾圧人生謝るな ゲイゲイゲイと前世界が注目世界が応援ゲイゲイゲイと前バージョンアップで民意を結集し民パワーが安倍の嘘つき勝利は目の前だしました、安倍政権が散るときがそろそろ来るはずですね。あそこにもあの大きな横幕を私作りました、ね。弾圧は友を呼ぶ、抵抗は友を呼ぶ、友は、あ、違う、抵抗は弾圧は抵抗を呼ぶ、抵抗は友を呼ぶ、この有名なあの上城のこれですか、これ、ね、それ最後に何だっか、友は団結して安倍不襲政権をぶっ飛ばすというあのあれです、安倍政権の終わりを見る会、はい、来年がそういう年になるように、期待してます、そろそろ行きますか、まだ行きま、あの時間あります、はい、あっちで跳ねるの、はい、まあ、知ってる通り私とあの山下さんまだ何だろう執行猶予で自ら執行猶予が解除されたかよく知らないですよ、ね、私がいつからそれが解除されたかよく知らない、私の弁護士は全然そういうこと言ってこない、ただ1年半だからもうちょっと来年まであるかなということで、そういうことで私座り込みできないんですよ、やってもいいんだけども、まあつい気の体に来ると興奮しててね、これやりやすいタイプだもんですから、あのちょっと我慢してあの映像だけを撮らせてもらってますけども、ただね本当に今危ないと思う、あの例の高井の件、これに関連してですねガサ入りがあり得るんですね、でうちは最も危ないかもしれない、あの面々が出入りするところは今いろいろ隠しています大したことないんですが、あり得るからね、本当に何やるかわからないですよ、あの政権は。ですが皆さんも気をつけましょうね、また逮捕された俺にはぜひ支援をお願いします私はね今思えばなかなか良かったなと思ってる、3ヶ月は、まあ、一つにはね集中的に本が読めた、私はほとんど沖縄来るまでは知らなかった、
ね、だから沖縄の歴史だとかその基地建設のこのこれまでの経緯だとかをね集中的に読む機会になりました。でもう一つはちょっとあの怒りに燃えてハンストをやったんですね。1ヶ月やりました。これ今までずっと私はあの何度もそのあのあれを体重減らそうと思ったんだけどもできなくて、見事に留置所拘置所でそれが実現できた。14キロ痩せた、ね、だからもう一回痩せたいときは痩せたいときじゃなくてもう一回入ってもいいかなと思ってます。ダメダメ、はい、なかなかいいもんです。思い返せばまああの喉元過ぎで何だかって言いますからね、あの本当に入ってるときはたまらないですよ。泣きたくなるね、2週間取っとないよ、10日ぐらいは、取っとない、いい経験になります。警察 の本質がよく見える、ね、彼らはね、人間と思ってないですよ、人間と思ってない、でもあの人間と思ってるんで、犯罪者と思ってるね、すべて、だからもう生かしていけばいいっていう、でいうことで、食事も本当にあの貧弱、とても食べれるものがない。いつもは僕はもうあのこういうねナイフとフォークの生活を明けしてるからとてもああいうね飯は食えない。それちょうどね搬送するのが良かったんですよ。そうですまあそういうことであのその機会がまた来ることになってます。そういうのこの間ねあの長野の市議会をあの傍聴に行きました。吉富さんがですね、非常にですね、なんかあの今の市長がですね、もう情けないな、あれはね、まあ、吉富さん、ご存知の通り、もうこれ、何十年も基地問題のことをやってますからね、もう非常に詳しいわけで、もう順々とその基地問題のですね、この不当性みたいなことをつくわけですけど、ね。彼が答えるのはとにかく裁判の、国と憲法の裁判の必要に見守るこれだけですね。これだけしか答えない。自分の意見は一言も言わない。あれだけ情けない人はいないね。本当にだから一番あの市議会で戸口市長が嫌がってるのはこの人です。本当にこの人を本当にあの前回の選挙でも落としたいと思ったはずですね。あの進さんが市長の時ってのはこの人は非常にあの、ね、あの力強い支援者っていうか議員の一人だったと思うんだけど、今はもう全く違いますね。構造が変わっちゃった。もう戸口市長はもうとにかく彼の質問になると思う緊張してですね、しかも隣にいる若干30何歳の官邸から直接来たその若い小僧にですね小さくですねそれで答弁してます。こんな情けない市長いない。そこをね、こう吉富さんは本当にその市長の立場としてね、市民の生活を守るという、そういう立場とかして、市長との考え方はどうなんだと言っても、全く答えですし、まあ、皆さんも一度言ってみればいいですよ、本当にひどい市長だということと、吉富さんの立派さがよくわかります。はい、ということで、よろしくお願いします。やっぱり与党の中でもね、それをやっぱりね、やっぱり問題点やっぱ追及しないとべったりだとまずいですよね。だからそれでいいと思いますよ。まあ、べったりでね、もうとにかく市長が言うことをはいはいじゃまずいですからね。うん、まあ、どこ行っても敵が多いってことですね。はい、あ、すみません、先ほどの高江で不当逮捕された6人の救援の話がありましたけども、那覇警察署前での抗議行動は今日は、昨日と同じに5時ですからですけども、明日以降は11時半からですので、もし参加可能な方は夕方ごし来られたら誰もいないので、明日以降は11時半に変更してますので、それではお願いします。よろしく。先ほど二上さんが説明されておられました梅田の問題ですけども、
環境アセスメントでは、この新基地建設に2100万リューベイの埋め立て土砂を沖縄の浜を使うということになってたんです。それ糸数さんが参議院の国会で追及した結果、この浜砂を使うというのは一旦引き下げたんですけども、今日の新聞になりますように、どうも浜砂も含めた形で先ほど言われたようなずり石を、こうなってくると沖縄のこのやんばるの自然が全部なくなるんじゃないかと。で、浜砂を使いますと現在でもですね、県内の業者が10社ありまして、県の許可を受けて浜砂、海の砂をバキュームで引き上げてるんです。で、それを大体190トンぐらいのレベルでやってるんですけど、これはバキューム化はリーフよりも沖の方、いわゆる700メートル沖と決まってるんですが、かっては名護市の漁港の許可を得たとして、火曜の沖、リーフの底そばにですね、ものすごい大きなバキュームを持ってきた結果、浜の砂みんななくなりました。火曜の方行っていただきたいと思うんですが、その結果台風でまた砂が部落内に押し寄せてくるという、もう本当にね、この沖縄から土砂を取られても沖縄の自然全部、浜も全部なくなってしまうんだということで、県民挙げて反対しましょう。頑張っていきましょう。以上です。実は200万流ではね、このダムの上の赤土です。それから200万流米は現在キャンプシャーブになっているところを飛行場に投入する、その土を含めてやると。あと残りは今言われたように本土からも取るということなんで、そういったことも私たちは非常に守りと頑張るは、もうこれ大目なのだと。かつてはですね、稲嶺一郎元県知事などは、ウフドーバル元部の病室の石灰岩を買って、そこを北山城市の後ろ側も全部ですね、この辺野古の海を埋め立てようということは、泣き人の人たちの抵抗、反対運動でこれ止めましたけども、何をするかわからない。そして私考えるには、沖縄県民の未来につながる、この大切な建設のための土砂が、土、石灰岩が、このような形で自然破壊のために使われるということは、県民挙げて反対しなければいけないんじゃないかと、そういうふうに思います。もう少し時間あるもんですから、あっちの阿波、白川の状況、そこを仕切ってる方から、元部島ぐるみの原田です。私たちはボスはいません。リーダーはあえて作っていません。っていうのはリーダーは必ず取られる、拘置所には行きたくないです。だからリーダーはなしです。そして、モットーは怪我をしない、逮捕されない、機動隊員とも同じうちなんちゅう、フレンドリーに接しよう、これモットーです。だから、今機動隊員とは、あなたお子さんいらっしゃるの、うん、いるよ、3歳だよ、クリスマスプレゼント何やったみたいなことを日常的にやっています。で、どうせ私たちは一致しなければ戦えないんですよ。相手はね、日米政府です。こちら144万県民です。これ分断されるのは向こうの狙いですので、絶対分断されちゃいけない。だから機動隊員ともね、仲良くやっていこう、いつかは一つになれると信じています。で、まあ、実際はですね、とても厳しい戦いではあります。塩川はもう2年過ぎました。そして元部町役場は台風の後にね、損傷したということで修理にかかるということで、少しね私たちを休ませてくれましたが、その間になんと阿波桟橋を使い始めたわけです、防衛局はね。で、今度は阿波桟橋に移動して、まあ、やっています。で、本当に厳しい戦いで、まあ、ゴミを出せない、それから食事を作れない、洗濯をできない、取り入れることできないわけですね。雨が降ったりいろいろありますので、本当に。それで中には何人も倒れました。しかし何とか続けております。で、現実は元部島ぐるみは120人以上の名簿記載があります。しかし実際出てきてくれるのは10人未満です。少ない時は3人の時もあります。この人数で広い広い港の中を、まあ、ダンプに向かってやめてください、違法工事です、お願いですと頭を下げる運動です。
これがまあ控訴したと思います。たった 1% ちょっとですよね、埋め立て。だから本当に出すところで止めるっていうことがいかに大事であるか。しかし、心配なのはこの 1% というところに県庁が安心しちゃってるんじゃないかなと思います。さっきね、北浦さん、吉谷さん、いろいろご報告がありました。県庁に交渉しに行くと絶望的な気持ちになります。全然危機感がない。それでどうせ 1% なんじゃないかという態度が見えるんですね。なので私は本当にここにね、県庁の市長置くのは大賛成です。本気になってほしいです。そして塩川、阿波桟橋、皆さんお時間ありましたら少しでもいいので、お時間はね、少しでもいいのでお顔を出してください。そしてみんなで私たち、まあ、沖縄県民一つになるための戦いということで、機動隊員の方ともフレンドリーに接して頑張って、いつかは必ず勝ちます。だって泥船ですよね、赤い土を乗せていく船、あれが出ていくたんびにこれは泥船だと思っています。いつか沈みます。お天道様が罰を与えてくれると信じています。まあこんな風な感じでやっていますので、よろしくお願いします。皆さん、阿波も塩川もですね、決して、人が多くないですね。特に塩川の方は本当に私が時々行くんですが、まあ、5、6人という時が多いです。で、その5、6人にいてもですね、とにかく朝機動隊が来るのが9時、9時半ぐらいなんですよ。だからダンプが7時半ぐらいに来るんですが、2時間ぐらいは止められるんですね。5人ぐらいだったら止められますね。それからまあ機動隊が阿波の方から応援部隊が来て、まあ、一挙に排除されるんですが、まあ大勢いればですね、確実に遅らせることができる。この間なんか40人ぐらいいたんですね。これで半分ぐらいだったんですよ。ですから人が多ければ本当に作業を大幅に遅らせることができますから、もし行ける人がいましたらぜひお願いします。同様に阿波も同じですね。じゃあ、はい、少し、加えたいと思います。原田さんからお話ありましたけれどもですね、阿波の桟橋、これまでは本部方面から阿波桟橋に向かうときには、信号を右折して入る。だから赤信号の間にですね、1台だけというようなそのことでずっと押さえてきたんですが、1週間ぐらい前からですね、様子が変わってきたんです。どこで U ターンしてくるのかわからないんですが、通り過ぎて次セメントの前に来ると今度は左折になるんです。そうすると左折になるとですね、信号の間隔が長いんですね。今までどんなに多くても、100台150台ぐらいだったんですが、この前からですね300台400台の2倍以上に今増えてきているんですね。だからこれを止めるには、先ほどもありましたけども、桟橋のゲート前で頑張るというのと、もう一つは以前にも非常に大きな効果を出しましたゴーゴードライブですね。ゴーゴードライブでやっぱりこう行ったり来たり、これも U ターン禁止が何か所にこうできてしまって難しくはなっているんですが、ゴーゴードライブでもですね、かなり抑えることができるのではないかなというふうに思っておりますけども、今阿波の桟橋前はですね、本当に、緊迫したというか厳しい今状況が続いていて、諸悪のゲート前が少なくなった分、今度は向こうが多くなると、向こうに力を入れてくるというようなその状況に変わって来るんじゃないかなというふうにこう思うんですね。ぜひみんなで、今戦力を 分散されて、オールワン会場もあればゲート前もある、阿波の桟橋、そして、塩川と、4つにこう分断されているんですね、戦力は。そういう意味では大変厳しい状況の中ではあるんですけれども、できるだけ力を、私たちもまたこの力をですね、
分散されないような、秋葉さんの隙を突かれないような、そういう運動の仕方というのも、やっていかなきゃ、戦略的に考えていかなきゃいけないかなと、まあ、いうふうにこう思います。頑張りましょう。ありがとうございます。それではそろそろ時間が来ました。おそらく今年最後の座り込みになると思いますね。皆さん頑張りましょう。その欲目も持ちましょうね。あ、もしもし。あ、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 あ
道路側の方ご注意ください。車両通ります。
Thank you.
危ないから。君が座るから危ないんだよ。出産に済んだったら、ずっと前からやってる時、ずっとやってる時に君が触るから危ないんだよ。君じゃなかったら名前名乗りなさい。Thank you.
ランナーズ。車両通ります。ご注意ください。まもなく車両通ります。ご注意ください。上からの車両ご注意ください。車両通行します。ご注意ください。Thank you.
ります。ご注意ください。上からの車両接近しております。名前聞こう。名前聞くよ。名前を教えて。大先輩の。車両通ります。ご注意ください。まもなく車両通ります。バスが通りますよ。車両通ります。ご注意ください。続いて車両通ります。ご注意ください。
通ります。ご注意ください。一般車通りております。これがこの新基地が戦争につながると確保してくれたのは確保してますか。我々はね、ために腰に座り込み合ってるんじゃね。親孫のため再び来ないようにしよう。若者たち移動で席にはこの心がわからないのか。話も聞かない。逆にこっち行くないいいのか。沖縄の未来を思う。どうでいいのか。みかん買ったの本当に安倍政権が雇用を向上強行しているこの12月24日には名護市議会が今の安倍政権を批判しています憲法95条批判いるのわからないですよ。いるのはわからない。本当は状態の皆さんわかるよ。45条。45条違反してる。同じって言われないんだから。あれ？あれ？これ大丈夫？自分たちが何時終わりっていうか分かるの車両通ります。ご注意ください。あれ、若者は何をしてるか分かってるか。ラップの皆さん、本社員の皆さん、沖縄の皆さん、この沖縄の未来、子供たちの未来を壊す、潰す、ゆきり壊す、この地域がどんなものか分かってるんですか。ぜひ分かってください。法人に協力するのはやめてください。お願いします。車両通ります。この工事が県民の支持を得てない沖縄県民の心を打ちつける、沖縄県民のみんなの意思を踏みにしてる、分かってますよね。県民投票で沖縄の人々の心を示されました。 72% 余りの人々が埋め立て反対、新基地反対と意思表示をしました。これほど明確な意思表示をこれを聞いて沖縄を意識して新基地では県民に寄り添うと言っているあの安倍政権が公共強行している
我々の子供たちの未来を摘み取る、子供たちの希望を摘み取る、しかもこの地域ができた沖縄の自然をめちゃくちゃになる、ご家族と皆さんがその手先になってるんじゃないですか。皆さんがその人生に生きてないですか。人生一番の力をかけるのは皆さんじゃないですか。バスの運転手の皆さん、どうでしょう。皆さんが協力しなければこの地域は出来上がらないんです。同様なことは機動隊の皆さんにも言える。皆さんが本当に沖縄県民のためを思うんだったら、車両通ります、ご注意ください、ご注意ください。工事に協力して力を貸して県民を排除する機動隊の皆さんが言っているのは、県民の心を押し殺している、握りつぶしてる、だから暴力になるんです。分かります。少しの話も聞かない、もっと置くよ、それでいいんですか。医療隊の皆さんは沖縄の未来の責任はないというんですか。どうですか。それは皆さんの心を分かります。お互いに家庭を持っている、でも我々と一緒に頑張ってみませんか。機動隊の皆さん、ね、我々と一緒にやって、子どもたちの未来、子どもたちの命を守る、そういう行動に参加してほしいと思います。運転手の皆さんもそうですね。この世に首を埋めかけて沖縄中の砂を持ってきて、将来の建築時代を全部こっちに持ってしまう、そういうことは許されないんじゃないですか。沖縄の未来を潰している工事、わかるでしょう。やめましょう。今日はリコメアが初めて事件に繋いでした。はい、コールをしましょう。新基地反対、埋め立ってやめろ、修羅海に食らわすな、やめろ、みんなで頑張ろう、みんなで頑張ろう、大工事やめろ、一緒に壊すな、みんなで頑張るぞ、新基地反対、大工事やめろ、埋め立ってやめろ、土砂を入れるな、車両通ります、ご注意ください、車両に壊すな、車両を守ろう、車両通ります、ご注意ください、車両通ります、一般車両通ります、ご注意ください、一般車両通ります、看護を守ろう、ズボンを守ろう、みんなで頑張るぞ、勝つまで頑張るぞ、みんなで守るぞ、子供たちのためにみんなで頑張ろう、沖縄の未来、
閉めてください、閉めてください、わっしょいわっしょい、新基地反対、埋め立て反対、要工事やめろ、要工事許さん、みんなで頑張るぞ、要工事させない、大村やめ、大村守ろう、美ら海守ろう、三号守ろう、みんなで守ろう、子供たちのためにみんなで頑張ろう、勝馬で頑張ろう、負けないぞ、負けないぞ、勝馬で頑張ろう、みんなで頑張るぞ、みんなで守ろう、沖縄の未来、子供たちの未来、みんなで頑張ろう、わっしょい、正門、正門してください、私たちの抗議の時間をちゃんと保障すべきでしょう、わっしょい、平成の人、平成のリーダー、いつまで出し続けるんですか、私たちがちゃんと抗議をする時間を取ってください、やりませんか、座り込みますよ、やめなさいよ、埋め立てやめろ、本当にしてみてください、お願いします、それでは席に座ります、ご注意ください、どうぞどうぞ、県民の心を踏みつける、もう防衛局は私たちの話し合いではなりません、防衛局はといっても、もう辺野古以外にないという、あの安倍の指示通りに動いていません、今の政権、安倍政権のやっていること、非常だと、桜を見る会の参加者の意見、招待者の意見を総攻撃に向かいに行って人気すべきだ、でした、安倍政権は多いとも活躍や安定を人気に向かいに、でもこんな、まもなく車両通ります、ご注意ください、まもなく車両通ります、車両通ります、ご注意ください、車両通ります、県民を騙し騙し答えつけて予定を情報してる、車両通りまーす、ご注意ください、行こうかい、行ってます、あなた方がある政権の実行部隊たちですよ、車両通ります、速やかな話お願いします、ご注意ください、保安庁と県警がいつまでやってんの、安倍政権のこんなたち、何こんなもん使われていいわけ、実行部隊になってんです、車両通ってます、ご注意ください、どうぞ。
車両来てます、ご注意ください、車両通ります。はい、車両通ります、ご注意ください、車両通ります。こんなことしたらね、やることめちゃくちゃやっていい、これでいいんですか？アンパロールもない、高速もない、これでいいんですか？止めろ止めろ、連邦上保証される公共させろって言ってたけよ、理由を言おうとやってたのこだよ、新規試験設絶対反対。
絶反対。みんなで止めるぞ。ゲート前で止めるぞ。それぞれみんな相談しながらまた頑張っていきたいと思います。
はい、お疲れ様でした。まだお見るの人も大勢いると思います。安全を確認して渡ってください。3回目はないって言ってるけど、まあ気をつけてみてよ。一応ないって言ってた。ちょっとお腹空いた。だんだん腹立つし。
も来るかね。じゃないかな。また分からんけど。全部撤収。